The Light Shooter, created by Masasuke Yasumoto at the Tokyo University of Technology, is a first-person shooting game which makes use of a real Japanese bow as the interface. みたいな、キャラクター、今これちょっと展示状態になりましたけど、こういった、キャラクターが、どんどん襲ってくるので、それを、撃退するという内容になっています。でちょっとまあ暗いんですが、弦を引いてやると、自分が今狙っているものの周囲だけが明るくなります。で、すでにこれ、敵が何体か隠れているんですが、このような感じで、撃ちってやると。で道具、こういった本物の道具を使うメリットっていうのは、物自体がどういうふうにすればいいのかっていうことを教えてくれると。やっぱりマニュアルを見て A ボタンを押さなきゃいけません、 B ボタンを押さなきゃいけませんじゃなくて、マニュアルが不要でそういったことを、まあ、独自的に教えてくれると。センサー類は全部グリップの中に、全て収められています。一つは歪みゲージです。歪みゲージっていうのは弓自体の変形をとっています。つまり弦をこう引くとわずかなんですけど、ここの部分が、ちょっと曲がります。その曲がり具合を変換して、この弦がどれだけ引かれたかと、あとは時間的に分割していって、ゆっくり引かれたのか離して矢を打ったのかと、そういったところが区別するために歪みゲージを使っています。もう一つは中に入っている加速度センサーと地磁気センサーの組み合わせです。これによってどこを狙っているのか、どういうふうに構えているのかという情報に変換しています。今やっているのはこいつの、グリップの中にさらに、モバイルレーザープロジェクターとスマートフォンを入れます。それによって、狙ったところに、狙った映像を出すと。例えば、今前にしかこの映像がないんですけど、ここにプロジェクターを持ってくることによって、こっち側を向いて撃とうとすると、ここに映像が出て、後ろ側に向かって撃つこともできるし、上に向かって撃つこともできるし、下も横もどっちもできると。でさらにセンサーの数を増やして、ここの例えば部屋の3D データをこの中に入れてやることによって、この空間自体が体験に切り替わるというようなことをやろうとしています。